はい、ホワイトベースのですね、まあ、大人気コーナーというか、これがあるからホワイトベースって言われてるんじゃないかなっていう商品レビューのコーナーをやっていこうと思うんですけども、今回ですね、これ今回のビデオだけじゃないです。はい、買ってきたんですけども、これ記憶防犯用の防犯のグッズですね。これ何かっていうと、こうディスクブレーキとかにこうかませてしまうと、まあ、これ以上タイヤが回らなくなるようなロックなんですけど、こういうのっていうのは あちこちで売ってます。はい、で、これ安いです。2000円でした。はい、でこれ何かっていうとアラーム付きなんですね。という感じで、セットして振動をですね、まあ、例えばセットしますね。でこれでもう鍵かかりました。でこれセットしてですね、しばらくするとアラームがオンになります。で、振動を検知すると、まあ、要はいたずらされたなっていうのがあるとですね、まあ、けたたましい音で鳴るんですよっていうものです。はい、まあ、導入コストも安いですし、取り付けも簡単で、鍵はまあこういうのが2本ついてます。円形の鍵なんでなかなかコピーするのが難しいものです。僕ね、これを見るといつも思い出すんですけど、この形状の鍵を見ると、小学校の時の暖房、端っこについてるガスのやつって、こうやってこう上げると蓋がついてピッて開けて中でこう温度調節できるやつ、あれ思い出すんですよね。あれだけの消しゴムで回すと回るんですよ、先生が鍵持ってるけど。で大体だんだんやってるうちにあそこへこまされてって、まあ、どんどん破壊されていってですね、蓋がなくなっていつも最強っていうのなんですけど、で下の音符出るところにこう水入れるんですよね。こうたまに水と間違えて、まあ、じゃあ誰かいたずらして中に給食の残りとか入れたりとかですね、まあ、なんでこんな話をしてるかと、今時間稼ぎをしてます。これしばらくしないとオンにならないんですね。まだかな、ピピーとか言うんです。待った、ちょっとね、オンになったかな。あ、オンになった。今オンになりました。ちょっと音出しますよ。ちょっと触れると鳴るんです。僕今耳栓してますから分かんないですけど、結構大きな音がします。はい、僕今マイクついてるんで、このまま表に出ていますよ。坂市、そこにいて、結構まだ聞こえるんじゃないですか。ね、家の中にいても多分十分に聞こえるぐらいの、ボリュームが出ます。はい、まあ、例えばですね、こういうのをつけて音が出たら、まあ、気づいて家の人が、ね、行くっていうのでも十分に防犯になるんじゃないかなというふうに思います。はい、方々もういいよ。あ、よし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 、はい、という感じで、非常にこれ安価だし導入しやすいので、買ってみました。まあ、物の耐久性とかそういうのはちょっとまだテストはしてないです。で、あと中の電池が LR44 っていうのの互換性のものがある電池なんですけども、これはまあ輸入品です。なので説明書にもあったんですけども、まあ、中にデフォルトで入ってる電池っていうのはあんま日本に手に入らないっていうのが書いてありましたね。だからその代わり予備のものがついてて、あと LR44 が互換ですっていうふうには書いてあります。はい、であります。まあ、非常にこう導入しやすいものなので、1個つけとけばいいんじゃないかな。別にその電池が切れたとしても、もし中のアラームが壊れたとしても、ディスクロックとして使えますし、ディスクロックとしての値段としてもまだ安いです。はい、なのでこれはちょっとおすすめしたいなと思って用意させていただきました。はい、そんなわけで、バイクのですね、防犯を考える動画でありました。はい、下のリンク貼っておきますんで、もしこれ欲しいなという人はそこから買ってください。はい、そうするとですね、アフィが入るんですよ。あ、もうこの後別に無駄話ですから、切っちゃってもいいですけど、アフィが入るんですよ。ホワイトベースの防犯装備とかの購入というのはアフィで賄ってますんで、皆さんアフィ踏んでくださいよ。アフィ通してこれ買ってくださいよ。はい、っていうのは言っていいと思うんだよな。言っていいと思うんだけど、どうだろう。はい、なんかね、いいんですよ。気が向いたら買ってくだされば。はい、という感じで、はい、よろしくお願いいたします。というわけで、ホワイトベースの翔平でした。ありがとうございます。